ポケットモンスターサンムーン、社会人による大人の実況プレイ、実況者のエテです。よろしくお願いします。はい、続きから始めていきます。今日も仕事終わりました今日も、仕事、今日は残業してきました。もうやむを得なく残業しましたね。今日はちょっとまずはね、心を落ち着かせるためにも一旦飲もう。ちょっと時間言わないでバレるからちょ、エテがゲームしてる時間バレるからちょっとやめて。ちょっと朝一仕事終わりなんでパイルジュースお願いします。ちょっとすっきり系、すっきり系でお願いします。柑橘系が欲しい今は。結局ね、6時に本当だったら上がれるんだけど、今日残業で7時半まで、みっちり働いてきました。お待たせ、パイルジュースだよ。風に弱く寒さにも弱い。パイルの実もアローラ地方の輝く太陽の下でならポテンシャルを発揮できるんだ。つまり実にうまいってことさ。ところでお客さんはポケリゾートしてるかい？遠く離れてしまで私のポケモンが私と違う時間を過ごしている。そう思うと元気かなってすぐに気になってしまうよ。一日一つ限定だが、ありがとう。これがね、欲しかった。ハートスイーツ？不縁せんべい速攻使っちゃったからな。これ毎日もらうようにしよう。しかも、ホットだったね。ホット。柑橘系のさ、炭酸が効いたジュースかと思ったら、そうでもなかったね。ポケモンにはこちらを、はい。お、ありがとう、ありがとう。サンキューな。サンキュー。はい、行きまーす。で、続きなんだけど、昨日編集中に、草むら入って、いろいろしてたんですけど、とりあえずね、一匹新しく捕まえました、アブリー。こいつね、状態異常、シビレゴナをね、使えるんで、非常に有用な、ポケモンですね。捕まえるときにね、こいつでしびれさせてから捕まえるみたいな。便利。まあ、あとは変わりないです。一緒です。これなんだ？蜜集めってなんだ？戦闘が終わったとき、甘い蜜を拾うことがある。は。ちょっと甘い蜜がよくわからんのだが。で、あとはこの、ヤングースをね、パーティーに入れておきました。ニャースと、幕の下は、ボックスに。まあ、ニャースね、ニャースは、できれば連れて歩きたかったんだけど、まあね、特性がね、物拾いで、連れていたら、いろいろアイテム回収できるんだろうけど、それより新しいポケモン使っていきたいし、ノーマルタイプも入れないと、その、せっかく前回手に入れた、ノーマル Z 使えないからね。どこにあるんだ？ノーマル Z。あった、これ。これを使うでいいのかな？うん。これでいいんか。OK。んで、ハートスイーツさっきもらったやつは20回復する。傷薬だね。まあ、ただでもらえたしね。こういうのがね、いざという時に役に立つことがあるからね。大人はそういうとこ、見逃さないから、計画的に使っていこう。ちょっと待って、まずは木の実回収から。カゴの実。木の実はすごく大事。カゴの実。けど、木の実のね、効果あんまりわかんない。お盆とかさ、おれんの実とかぐらいしか、ちょっと覚えてないわ。で、今回は、とりあえずリーリエ、3番道路に、リーリエがいるみたいなんで、それ探しましょう。迷子になっちゃったみたいだから。何これ？あっ！
釣られた、釣られた。あ、ワシボンだ。これは XY からだよね。もうな、もう第何世代って言ったらいいんだろうね。わかんないや。ま、戦う必要はありません。え、え、やめて、ちょっとやめてくれ。よし。あ、でまたそのちょっといろいろ報告が多いんだけど、レベル上がっちゃって17、ポケモンこいつ17、モクロね、17なったんで、その実は進化しようとしちゃって、録画外でね、うん、速攻で B ボタン押したよねどうやら17で進化するみたい。だからもう今日この撮影中に進化来るんじゃないかと思います。リリエどこだ、下、こっちか。あ、またわしも草むらだけじゃないんだね、ポケモンが出てくるのは。エフェクトでシンボルエンカウント的な感じで結構出てくるんだね。気をつけよ、大人の実況プレイだからね。モブとかね、野生に、野生を構ってる。あっ範囲が分かんないよ、範囲が。オニス、しかも飛行系、ちょっとタイプが相性が悪い、モクロ、ちょっとやめてください。ちょガッと一気に進もう、一気に進もう。あーしゃしゃしゃ、これトレーナー、こっち、ここら辺に旗マーク下のマップで出てんだけどな。ん、これを調べてたらいいのか。この先メレメレの花園、おとり踊り鳥が舞う楽園、こっちか。ここにいんのかな。あ、いた。もっと下からさ、しゃくり上げるようなカメラワークしてくれないかな。星雲ちゃん無茶しないで。相手さん、星雲ちゃんが草むらの奥に入っちゃったのです。なんかいっぱいいる、トレーナーっぽいのがいっぱいいる。吊り橋でひどい目にあったのに、あの子ったら。野生のポケモンさんが出てきても戦える技ないのに逆に何の技ならあるの、逆にね。これはどう進めばいいんだ。普通に入れるんだ。スーパーボール、じゃあとっとと星雲ちゃんのとこに行こうか。ここは登れない、行き止まり。アブリーはもう捕まえたからね。アブリー倒そうか。こいつ虫タイプなんで、そのつつくでね、抜群取れるから倒しやすい。抜群取れる相手はね、積極的に倒していくよ。それが27歳社会人のやり方だ、覚えておくんだな。誰に言ってるんだろうね。エンカウント率やばいよね、ほんと。エンカウント率高くない？なにこれ？お、あんまり、可愛くはないけど、なんか、鳥が踊ってる。うわ、捕まえたいな。葉っぱカッター死んじゃうよな。9だもんな、レベル。ここはアブリーに変えて、いいけど、ちょっと待って、飛行タイプの技使われたらややこしいよな。ヤングースにしよう。あ、そうだ、ヤングースのノーマル Z クリスタル使ってみたいんだけど、さすがにけどこいつに放ってはいけないよな。
死んじゃうよな。とりあえず体当たりで、やっぱり案の定つついてきたね。アブリ出してたら即死だったかもしれない。全然効かねえ。追い打ち、死ぬなよ。あぶねえ。なんか追い打ちの相手のさ、あれエフェクト可愛いよね。どうしよう、負けんかに頼む。捕まえたい。まあタイプは鳥単体かな。攻撃栄養下げられる。助けを呼んだ。悲しい、悲しい。うわどうしよう、川岩砕きで耐えてね。耐えるか。 A2 段階下げられてたら耐えるわ。しかも今一つ普通に瓦割りでいいんじゃね。威力75、3段階下げられて効果今一つ、間違いなく削りきれない。泡にしよう。これでちょうどいい感じじゃないかな。赤ラインまではいかないけど、もういいでしょう。これぐらい削れば捕まえられるはず。最悪炙り出す、しびれさせるし。ダメか。ただつくがあるからな、炙り出しにくいんだよな。もう一発入れるか。もう一発入れよう。で負けんかにも抜群取られてるし、オッケー、赤いった。これで捕まえられるだろう。モンスターボール、あーモンスターボールなくなっちゃう。ば、え、う、いや、あ、あ、あぶねー、身使ってなかったら死んでたかもしれない。アブリ、頼むわ。あ、ダメだ、つくされたら落ちるわこれ。スライダー勝ってるわ、勝ってる、スライダー。あ、ありがとう、ありがとう、ありがとう。なにこいつ、嫌いになりそうだわ、もうこの踊り踊り。嫌いになりそう、これ以上長引かせさせられると嫌いになるかもしれない。これで捕まえられなかったらもう二度と捕まえない。しつかうこともないし。はい、殺します。はい、殺します。もういらない、もうこんな言うこと聞かないね。こんなプロいらないわ、殺すの許さない。もうアブリーはね、もう除外します。敵の、記憶から除外します。アブリーは頑張ってくれた、この踊り通りジェノサイドするわ、ジェノサイド。二度と出てくるな、本当に。大人を舐めるなよ。追い打ち、追い打ちはね、だから入れ替わるときにね、技を出してると倍の威力だから、対人戦とかで結構使えるんだけど、まあにらめつけるはいらないか。うん、やられちゃったし。もう今もしかしたらカットしてるかもしれない。もう全部、もう全カット、全カットしてるかもしれない。トレーナー、トレーナーじゃない。彼女すぐに消えるんです。気になると体が勝手に動くタイプの人かな。どういうこと、どういうこと。アブリ、おい、もう踊り踊り嫌いになったわ。もうけど新ポケだよね、新ポケ。あ、いたいた。ちょっと待って、右気になるな、気になるわ。探してたよ、帰るよ。
もう、ありがとうございます。いいえ、木村さんもありがとう、元気にいたしますね。あ、サンキュー。とりあえずこれで復活。本を読んだのですが、踊り鳥というポケモンさんは吸った花の蜜によって姿が変わるそうですね。進化とは異なりフォルムチェンジというそうです。星雲ちゃんバックに戻ってください。人が少ないからってはしゃぎすぎですよ。もうでは行きましょうか。博士も心配しています。もう踊り鳥に関しての、コメントは一切吹き替えさせていただきます。あ、リリーいた。ハウ、試練をこなしたからさ、いきなりだけどどれだけ強くなったか確かめさせて。お、早速か。いいだろう。久しぶりに戦うのはハウ。ハウ2匹か。結構あれだね、厳選するタイプだね、うん、オスとかメスとか結構気にしちゃうタイプなんじゃない、ハウは。ピカチュウタイプ悪い、相性悪いね。いや、そんなことない。いや、電気抜群取られたっけ。草入ってるから等倍か。ここはけど葉っぱカッター、葉っぱカッターでいこう。急所狙い、攻撃抜群だった。あ、よかったよかった。情報弱い弱い。はい、お疲れ。あ、そっか、ピチュピチュ使ってこなかったっけ。このハウ進化したのかな。だよね、そういうことだよね。見破る、見破るはいらないだろう。だって見破るって見破るでしょ、ゴースト。え、攻撃が当たる。いやー、いらないな。これで使ってるターンがあったらそれこそ入れ替えるし、ポケモンポケモン入れ替えるし、必要ありません。アゴジムシ13、虫食い、これはいる。虫タイプで威力60、物理の命中100。うん、食べて木の実の効果を受けられる。これはいるね。ってなると糸を吐くかな。糸を吐く、泥かけか、糸を吐くだな。うん、つつけらも13、超音波、これは入れておきたい。鳴き声、エコーボイス、瓦割り、鳴き声。いや、鳴き声とかね、睨みつけるもあればね、使える場面はあるんだけど、やっぱ消去法になるとやっぱ消しちゃうね。そっから消していっちゃう。足まり、入れ替えません。葉っぱカッターで角打ち。だが同じこと、だが同じこと。つぶらな瞳。 A が下がった。1段階かな、1段階っぽいね。あ、進化するよ、進化。ヤングス13、嗅ぎ分ける、これもいらなかったような。あんまりゴーストタイプに怖い。一緒じゃねえかよ、見破ると。見破ると全く一緒じゃねえかよ。いらねえわ。うん、ポケモンたちのいいところもっともっと見せたかった。進化します。おはようございます。おやかっこよくなってほしい。スタイリッシュ系、モード系になってほしい。モード系、モード系ポケモン。
どことなくハリマロンのハリマオン臭がする。ハリマロン、ハリマロン。いやいやいや、3回目が勝負だから、3進化目が勝負。2進化目はやっぱね、進化の途中っていうのは大抵ちょっと不細工になっちゃうものだから、完成形がね、かっこよくスタイリッシュ、もしくは可愛くなってくれればね、全然問題ないから、途中段階は仕方ない。とりあえず進化しました。はい。主に勝っていても俺も強くなってるよね。だけど俺こんなんでじいちゃんに勝てるかな。まだ無理だよね。お、さすがいて。リリーを見つけてくれて感謝してるぜ。ハウも、試練達成おめでとう。いい技を出したんだろ。えへへ。これは原さんも嬉しい悲鳴だね。どういうことでしょうか。ん？試練をこなせば次は島キングと戦うんだよ。ほう。そう、島キングとの戦い、その名も大試練。技の研究をしている僕からすれば興奮のポケモン勝負が続くわけだ。いやいや。おーし、目指すぜ、レイタウン。追い風吹かせて3番ドルを下ろせ。はーい。そういえば早速エテのさ、漢字に対する指摘が、コメントでありました。ありがとうございます。早速ね、訂正されてた。ちゃんと振り仮名打ってくれてたわ。ありがとう。読めないんだよ。わかんないんだ。こっち。トレーナーじゃないか。君とポケモンを見ていると心が安らぐ。ありがとう。いいものあげるよ。え？ああ、ありがとう。これは懐きやすくなるやつだよね。ちょ、これ砕け、まだ無理か。砕きたいな。覚えとかなきゃね、どこに何が落ちてたか。覚えとこう。ノーマル Z のとこのにも1個あったし、黄色いカプセルね。で、今のところにも1個だから。あれ、技マシンだからね。こっちでいいんだよな。あ、飛ぼれるようになってる。あー、なるほどね。これでここ繋がんのか。お、すぐ帰ってこれた。あはは、あれ、これダメだったっけ。誰？ミノル、ミノル、ミノル、勝負を挑む相手を間違っているんじゃないか。もう試練を受けて今から大試練に挑もうとしているエテに対し、ヤングースレベル4、いや全力でいこう。もうそのヤングースは二度とポケモン勝負ができない体になったかもしれないよ。ちゃんと戦う相手は選ばないとね、ミノル。いい勉強になったな。ポケモンのためにもね、もう誰彼構わず勝負を挑めばいいってわけじゃないからな。わかったが、大人なめんなよ。帰ってきました。試練をこなした相手とポケモンたちの勝負。どんな技に魂を込めて繰り出すのか楽しみだぜ。はい、トレーナーではない私にもすごいことだとわかります。メレメレの島キング原さんは強いぜ。格闘タイプのポケモンを使いこなすトレーナーで、格闘か。飛行タイプやエスパータイプの技を鍛えておくといいかもね。飛行は2匹いるし、格闘、エスパー技、エスパーはちょっといないけど、飛行は2体いるんでね、大丈夫だと思います。ポケモン、ツツケラもそうだしね。あ、ちょっと強さ、進化して、なんか変わったかも。タイプは変わってないな。特に
変わってないか。んーだから、ススキラと、複スローで、なんとか乗り切るか。うん。で、ワンチャンこの、ヤングースもね、出れそうだったら出して、Z 技、使ってみたい。よし、挑もう。おい。茂みの洞窟の試練達成おめでとう、お疲れ様ですな。で、島キングであるわしと勝負するかい？得手に服する。ぜひとも。わしも待ちかねていたのだ。ハウはどこ行ったの？ハウは、得手の後か？できれば先にハウで、ちょっと見たかったんだけどな。お待ちしておりました。島巡りに挑む者たちを改めて挨拶をしますかな。メルメル島の島キング、原と申します。では始めるとしますか。メルメル島最後の試練にして、島キングとのポケモン勝負、その名も大試練。ではいて、カプコンに輝く石を託された君とパートナー複数郎たちの全力見せていただこう。全力は別に漢字にしてくれてもいいよ、読めるからで。こちらも全力鬼の腹でいきますぞ。大試練始め。シマーキング原3匹だから、これが言ったらさ、今回の事務戦的なことになるんだよね。うん、なんか今回ジムっていう概念がないらしいんよね、どうやら。初手満期、どうしよう。レベル14、レベル差は4あるな。一回奮い立てる打ってもいいかもしれない。あ、急に BGM が良くなった。最初なんかパッとしない BGM だと思ってたけど、急に盛り上がるタイプの BGM。追い打ちは問題ない。これで1段階上げる。攻撃と特攻、 A と C 上げて、つつく気合ダメ、急所に当たりやすくなる。だがこれで落ちるんじゃない？だよね。133、アブリ10、虫の抵抗、幕の下。ここは一旦ちょっと、ああけどいい、つつけら出そうかと思ったけども、一段階アップさせたもんな。せっかくアップさせたし、このまま行こう。今回もちょっとこの戦いでもノーマル Z 使うところないかもしれない。猫だまし。こいつは一発じゃ落ちないか。落ちるんです。最後なんだろう。負けんかには14。負けんかに、得手のかに、この勝負負けるわけにはいかんからな。まさに名前の通り、負けんかに対決。相手の方が1個レベル高いけどね、種族値で見していこうぜ、個体値で。お前の方が優秀だよな。何がいい？悪タイプは今一つ。岩砕き、瓦割りは持ってないだろう。お、こっちの方が S 早いぞ。やはり個体値こちらの方が優秀か。防御下げられる。気にするな、
お前は瓦割りの名手。そうだ、左目もあざっぽいなんかやつにしてやれ、お前の瓦割りで。あー、取られた、先手取られちゃった。あと一発いけ。さすがに川、え、 Z パワー、全力無双激烈剣。タコ殴りじゃないか。耐える。こちらとて Z パワーは同じこと。グローパンチ、いやー、いい技持ってんな。グローパン持ちか。いや、もうしゃあないな、ここはもうしゃあない。これ以上相手を乗らせる、調子づかせるわけにはいかない。よし、仕留めてくれ。いや、惜しかったね。ちょ、Z 技はちょっと効いてないわ。うん、それずるいわ、それ。ちょっとエテノーマケンカニがかわいそうだと思います。2400円、ありがとう。それはちょっと対等な勝負じゃないような気がします。シマーキングとしてちゃんとしてください。決して番狂わせなどではない。なんと良いトレーナー、そして良いポケモンですな。あ、カプコケコ来る。さえずりだけ。うん、強くなった君たちと戦うのが楽しみなのか。よし、パートナーのポケモンにトレーナーの力を分け与える。 Z クリスタルを受け取られよう。え、2個目、もう2個目。さっきまだ昨日1個手に入れて終わったとこなのに、もう2個目。虫かな、多分虫。え、虫格闘、あ、格闘だ、格闘 Z なんで格闘タイプを使う。腹は格闘タイプの使い手だぜって言ってたのに、虫 Z なんで、おかしい。それはおかしい。 Z クリスタル、はい、エティオ。格闘タイプの Z パワーを使うには、腕をこうして腰をこのようにしたポーズを取れあー、クリスタルによってその変わるんだね、ポーズも。アローラ地方1つ目の芝、メレメレ島での試練を全て達成ですな。メレメレの試練達成の証のスタンプがあれば、人と交換したポケモンでもレベル35までなら、息を合わせられますぞ。そういえば今回ミラクル交換ないのかな。あったらやりたいんだけどな。昼間の月、夜の太陽、見えなくても存在するものに思いを馳せられるかどうか。アローラの島を巡り、いろんなポケモンや人の見えるもの、見えないものを考え、いつかカプコンと出会うのですな。はい、なんか聞いたことある、今の鳴き声。あ、ケンタロスか。ケンタロスかい。おう、ケンタロス。うん、そうだ、わしのゲンタロスにいつでも乗れるようにしようぞ。なに、こいつにも島巡りを楽しんでほしいですからな。ブルモ、君にポケモンに乗るためのあれやこれを進呈する。うん、ではライドギアライドって、これジョーカーのパクリ、もしかして。あ、そんなことない。ゲームリークはそんなことするわけないよ。いやー、けど
ここ最近行ってライドやったばっかりだしな。すごく便利なアイテムだね。にしても服がダサい。ケンタロスにまたがれば周りの景色も違うでしょうな。女の子のキャラクターにすればよかった。えて、アローラ地方ではな、ポケモンに乗らせてもらい、力を貸してもらうのですな。では、進展したものの説明を軽くしましょう。ライドギア、ライドポケモンを呼び出すための道具ですな。マニュアルを読みますぞ。Y ボタンでライドギアオン。B ボタンでラッシュ。ライドウェア、ポケモンに乗るためのコスチューム。アローラのあちこちを走り回り、ケンタロスに惚れてくだされ。ハウがもう、ハウロンがテンション上がっちゃってるよな。ライドギアを使えば、ライドポケモンはどこでも駆けつけ、助けてくれますからな。はい。あ、イルマが。うん。ライドギアを使ってくださいね。Z パワーを使わずに勝つなんてすごいですよ。また今度ボキャンショーをしましょう。では君の島巡りに未来に幸ありますように。さてて、ケントロスの力を借りれば一番道路の大きな岩も簡単に砕けますな。よし、僕からもプレゼントだ。あ、峰打ち、これは捕まえる時にね便利、非常に。1だけ残るやつね。うん、知ってる知ってる。ポケモン捕まえて、ロトムに教えてあげ、あ、うん。ロトム図鑑にって言って、それは。ややこしくなるから。まずはお母さんに報告だね。それが済んだら、ハウオリシティの、ポートエリアに来るといいぜ。了解。ヨットの整備だ。リリエ、手伝ってくれるかい？うん。まずお母さんに会いに行くのか。で、ハウオリシティのポートエリア。お願いしてもいいでしょうか。はい！うん。はあ。以前お話したように、この王子のおかげで私は危ないところか。うん。お礼をしたいのです。でも、ポケモントレーナーではない私にはできないことばかり。だから、エテさんに助けてもらえたら。わがままだというのはよくわかっているのですが。いいよ。任して、次の島にもついてき、おお、ずっとついてきてくれ。うん、ママに報告終わったらぼ、うん、オッケー。で、どうやらさ、そのケンタロスがいれば砕けるらしいじゃない。ちょっとライド、ライド、おお、あー、こういうことか。ちょっとさ、じゃあ行ってみよう。あの、さっきのとこ、ちょ、さっきのとこ行こう。技マシン欲しい。あれ、あれ、あれ、これは取っとこう。お盆ありがとう。お盆ひめり、だいたい3つなんだね。だいたい3つ手に入るね、1個の1箇所につき。ネストボール、ネストはあれだっけ、弱、自分より弱いポケモンを捕まえやすいだったっけ。ああしまった。純也じゃねえ、こいつ、こいつ純也じゃねえ、キャプテン純也じゃねえ、こいつ絶対純也だろ、お前た、匠、いや、お前純也だって。ガーディ、ガーディね、あえてもちょ、コスチューム、コスチュームそのまんまなんだ。これは避けられない戦いなんだけど、さすがにこれは相性悪しだな。泡打てる、泡打つか、泡でいこう。なんやかんやで魔剣下に使えるね。うん、
キノコ。大丈夫。あわ。どれぐらい食らう？泡自体がね、そんなに火力強い技じゃないから、3発か。え、ちょっと待って、13、26、いや、ちょうど死ぬな。ちょうど死ぬんだけど、どうしよう。傷薬、20回復して、33で13。で、次耐えれるから、泡。で、またけど、火の粉だったら。火の粉ばっかり違う技してこいよ。やけどったもん。火力下がる。やけどしたら A が下がるんだって。違う。A が下がるんだっけ ?C も下がるんだっけ。ちょっとこれは、ダメだ。じゃ、ヤングス頼む。ちょっと Z 技ここで見せよう。もう、こいつマジ、火の粉中だな、ほんと。許さん。くらえ。ウルトラダッシュ、エクスプロージョン、アタック。Z 技。ウルトラダッシュ、アタック。強いね。急所、しかも急所か。そうだ、せっかくだし、その格闘のやつ持たせておくか。見破るはいらんて。見破るはいらんて。アゴジムシ14、ツツケラも14、炙り11。スケラ進化だ。14で進化。ファイアロ。いや、まだね、進化の途中だから。うん。その進化の途中はもう、大抵こうなる。大抵こうなる。知ってる。うん。ね。三進化目が重要。こっちか。あった。これを砕けるんだよね。え？あ、そういうことか。オッケー。壊せないのかと思ったわ、一瞬。ちょっと待って、今何手に入れた？まとわりつく？まとわりつく。4ごターン、相手にまとわりついて攻撃する。その間、相手は逃げられない。虫タイプの、あー、微妙だな。峰打ちは、みんなうちは覚えさせておいてもいいかもな。格闘 Z を使う。魔剣館に。うん。よし。これ、二人に持たすとかもできんのかな？あ、いけるね。じゃあ、つけとこう。けど、1回の戦闘では1匹が限界みたいな、そんなこと言ってなかったっけ。その1回ポケモン1回1匹につき1回ってことか。2回も3回も同じポケモンで使うことはできないよっていう、そういうことでいいか。
間通れねえじゃねえかよ、隙間。行け。おお。泥棒。な、泥棒。あんまりいい技魔人は落ちてなかったね。10万ボルトとか欲しいんだけど。泥棒。威力60の MH100。道具を盗む。自分が道具を持っている場合は盗めない。まあ悪くはないよね。威力60、序盤では結構強い方だとは思うし。せっかくだし覚えさせておくけど、そうなるとあぶりあたりに虫の抵抗、さっき覚えたやつね。特攻を下げれつつ威力50の特殊の攻撃を打つと。妖精の数は威力40特殊。吸い取るがいらなくないか、そうなると。いやけど草タイプの攻撃はあってもいいけど、まあ草タイプだったらねいるし、いいか。草、この吸い取る消そう。よし、まとわりつくはいいよね。じゃあ戻ります。お母さんのところまで行きます。台座を壊す。ただいま。大試練達成ね。次はアーカラ島、行くならハウオリのポートエリアからね。そうだ、研究所近くのテンカラットヒルは調べた？珍しいポケモンいるんだって。何か面白いことあった？だって元気に、疲れてるもんよ。ちょっと、はいはい。何テンカラットヒルって何？どんどん捕まえて。はーい。ちょっと気になった。あれかな、お父さんはいないのかな。母子家庭かな。お父さんいなさそうだね。これニャースのご飯かな。じゃあ行ってきます。どうする、テンカラットヒル覗く、それかもうすぐにでもポートエリア行くか。すぐ行く。大人はね、迷ったりはしない。船乗っていくんだな。アーカラ島って言ってたね。ハウも行くの？大丈夫なのこれ。こらこら、古いんじゃないぜ。クラシックスタイルだからさ。味わい深さがあって私は好きですけれど。優しい。優しいね。おいて。ポケモンを捕まえたり、買い物を終えたのなら、出発するかい？はい。よし、レッツクルージング。ハウはお前、泳いでいけばいいんじゃないか、ハウ。ボロイとか言うんだったら、大丈夫かとか言うんだったら、それだったら泳いでいけばいいんじゃないかな。わあ、いい、ありがとうございます。もっとスピード出して。お、あ、かわいい。ちょっと風、風を吹け、風を吹け。すごく今風属性になりたい。風属性になりたい。くそ、黒魔法が使えるんだったら絶対エアロがいい。はい、着きそうだね。見えてたね今ね。次の島
あーから島、あーから島じゃないんだ。あーから島なんだ。もしかしたらメレメレ島かもしれない。艦隊シティ、あらヨット、あーから島上陸、あらヨットと言いながらヨットから降りたのは、きついきつい、もうもうきついきついきつい、もう説明しちゃいけんって、もう今説明がなかったら、エテは気づかなかった。今のはそれほどのね、気づかないほどのしょうもないしょうもないやつ。エテ、こういう時どうするの？もう面白いよ、面白いよ、続けなさい、それをずっと一生。すごく大事な場面とかでそうやっていけばいいよ、大切な日に。バスで吹っ飛ばすとか、お、それ初対面の人驚くでしょって言ったよね。ん、星雲ちゃんバックの、あ、そういうことな、うんうん、大丈夫だよ。もしかしてキャプテンか。あんたたち、はじめまして、私はライチ、毎度どうも。私はマオ、キャプテンしてます。マオ、こっちか。こっちがキャプテンか。かわいい。マオちゃんの方がかわいい。草使ってきそうだね。あんたらの顔を見に来たら、出前してたこの子に会ってね。はい、私の試練は素材の良さを光らせます。かわいい。目。目、かわいい。特にあなたとあなた、ポケモンいい感じ。この、ニコってしてるときめっちゃかわいい。ハウ、お前は、可愛くはないぞ。アーカラ島のキャプテンはマオの他にもいるけどね。一人じゃないんだね。で、あんたらこれからどうするの？ああ、彼らに任せるよ。彼らの島巡りだからね。そうだね。じゃあ、あんたたち、ポケモンと一緒に島巡りを楽しんでよ。私もあんたらとのポケモン勝負は待ってる。期待し、ああ、この人がじゃあ、キング？島キング？ほら、マオ行くよ。だよね、多分そうだよ。島キングとキャプテンだよね。で、他にもキャプテンがいるって言ってたよね。かわいい。わあ、リーリエも。マオとリーリエ。どっちもいい。うん。相変わらずのライチさん。優しい島クイーンだな。島クイーン。アーカラ島には3つの試練があるんだ。早速試練に挑むなら4番道路を越えてお花タウンに行くといいぜ。とりあえずポケモンセンター探すね。アーカラ島ではどんな、マラサダ売ってるかな。ちょっとだけブティックを見ようかな、見ようかなんて考えています。あとは星雲ちゃんのため遺跡のことを調べようかと。うわー、エテモン服買いたいけどお金がそんなにないからな。うん、新しい島図鑑を開くろ。どんなポケモンと出会えるか。はい、うん、今所持金がな、11,386円。無駄遣いはできないな。無駄遣いは攻略後だな。よし、どんどん進めていこう。の前にちょっと収録時間がね、1時間超えちゃったので、ここで一回区切っとこうか。うん。で、次はね、この、アーカラ島の、試練をね、バキバキにこなしていこうと思います。はい。では、ポケットモンスター、オメガルビー。
ムンサンムーン、大人の社会人による大人の実況プレイでした。お疲れ様でした。